はい、こんにちは、コアポッドです。ということで今日は、ヘンリー・スティックはのパート4ですね。ということで早速やりましょう。まあ、の、今回はこのまた刑務所です。ということでやりましょうか。うん。また捕まりました。なんで捕まったかはわかんないよ。誰この人、どなたさん。あー、なんでこれ。タワーマン刑務所だけど、今回はあのタワーマン刑務所は広いですね。前回のタワーマンは砂漠はなかったけど、今度はなんか普通にマイクラで作ったような建物ですな、うん、電気アップされたぞ。隣はどなたさんがわからへん。なにこれ、色々とありますね。普通にいつも通り選択肢はある。じゃあこれどうしようかな。これはどうなのこれ。うん。やられたフリーでもしてんのかな。何これ。てか、なんか話してるね。イングリッシュあるでしょ。いきなり英語。うん。うん。捨てられたんだけど、ぽいって。捨てた、捨てちゃったよ。これ待つと。あ、普通に書いた。あ、これダメなのかな。あ、OK っぽいな、普通に。お。いつも通り、あ、でも、何これ。これね、これ。これちょっと押してみたいな。押してみよう。うん。ダメかい。じゃあ、これかな。うん。具合悪いふりか。あ、歌えたぞ。あ、どこ、ここ。え、どなたさん？やばい人しかいないよ。バイオ室ですね。うん、やばいよ。感染者だらけの室行っちゃったよ。これないこれ。クッキーは？おう、でかすぎたようです。一室破壊しちゃったなこれ。これ、今回はどこ行くんだ？ちょっと気になるよね、こういうのも。あ、なんか、良くなってるじゃん。ワープの仕方。え？戦争？全員やられました。ビームですね、ビーム。ビームって。なんでこんなとこ連れて帰ったの？テレポートタクシーっていうこのヘンリー・スティックのヘレポーター、どんなのか分からへんからな。うん。なんかどっちかにしようってやつか。マフィアと、多分これパイルっつだよね。じゃあ、マフィアしよう。こいつ面白い人そうだから。パイルと面白いけど、こいつの方がもっと面白い。うん、まあ、仲いいって言ったとそうでもないかな。そうでもない。多分ライバルのマフィアなんだけどね。1時間後かな、これは多分。うん。給食の近くか。ビビビ、よくこれ気づいてないな、給食の人。ビビビビって音で気づくだろ、これ。飛行機の音でかいし、このガラスが許可なの。これなんだ。Hey, Henry! Hey! って。会話に、あ、これ正解なのかな。なんで名前知ってんだろう。違うんかい。何これ、緑を発射みたいな。うん、あ、何が出てる。何これ何これ何これ。うん、ゾンビになっちゃった、みんな。バイオになっちゃった、バイオハザードになっちゃったよ、ここが。ドリルか。あ、いきなり拳銃で、いきなり戦争だ。給食室がもう大変なことだったね。バトルロイヤーですね。で、何これ？どうですかね？パチンコのかな？おぉ、いけー！ダメだー！なんか、間違ったアングリーバードみたいなやつかな。これ何これ？磁石で。突っ込んじゃったな。ダメか。突っ込んでなんか来るのだ、そうでもない。何これ？このバイクどこで用意したの？あ、いけた。全然わからん。全然わかんないな。うん。話が長い。え、でも、えってしてる。あ。ダメだ。なんか、アマのインポスターかインポスターじゃないかの、放り出された時の方ですね。いや、どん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 。落ちていくよ。てかこれエンディングって普通にバッドエンドな形でしたね。うん、まさかここには正当ルートはないってことです。まあ珍しいですね、このヘンリー・スティックだとしたら。長いな。終わったんかい。終わっちゃったよ。
ていうかさっきのところ分岐動画で、ね、ここかな多分。あ、間違えた、ここじゃないや、こっちだ、こっちだ。これヘッドホン、あ、いつもの、いつもの人来たよ、いつもの人、いつも。うん、まあまあ前回の 3作目から出てる人ですね。ここのこの作でも出るってことです。まあここは変わんないのは1時間後、まだ1時間後ここでこもってんのか。よく1時間この部屋で見つからなかったな。なんでだ、めちゃくちゃ会話してるじゃん。あ、でも動き方が違う。なにこれ、これなにこれ。おお、ガードすごいな。あ、閉じ込まれた。閉じ込められちゃった。うん、完全に積んじゃいましたね。これなにこれ。お、いけるじゃん。お、すごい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 、いけてるいけてるいけてる。あ、これ多分正義ルートっぽいですね普通に。あ、ダメかい。あれ、グラセフが始まった急に。だよね。なんで急にグラセフが始まったんだろう。え、これだったんかい。うん、長いな。階段。階段多いな、俺。うん。何これ。何これ。これちょっと気になるな。多分ダメかもしれない。これにしよう。何が起きるんだろう。歌いながら突っ込んできましたね。絶対今後この後は爆発したんだね。これロックスナイパーは。お、撃った。ダメやんけ。撃つ人を間違えた。うん、事件ですね。ナイスショットってバッドショットでしたよ。ミニヘリコプターでもそっか。うん、謎のラジコンでしたね。えっともや、見た人、監修とか、そのあの監修、ヘリコプター突っ込むとき、もう、ええー、ってパニックしたな、もう、完全ですね。予想外な人だったんだな、多分。どういうか。まあ、こいつ、あ、落ちろ。ダメだ。自分で落ちちゃったよ、わーって。爆発した。あっさりドーンってしたんだけど。よし、ああ、ダメだ、バーン、ロケラン、ロケットランチャーに当てたよ。いけ、よーし、あ、ダメだ。ロケランを先に潰さないか。あ、こっち見て、あれ、やったぜ。完全に踏み潰されたよ。あれ大丈夫これ。バーンさね、あ、言ってきてる。なんで最後、ロケランの人を撃てなかったの。もう、骨折しちゃったのかな。まあ、なんとか逃げ切れましたね。このペアで。まあ、ということで、ちょっと次のとこ行きましょうか。まあ、次行きましょう。まあ、次は、どうしよう。これにしようかな。これ、あ、これか。さっきのこれはあれか。アウトのとこが。お、突っ込んだ。普通に突っ込んだぞ。よーし。ということで、どれにしよう。どれっていうか、まあ、じゃあ、時間経過か。ちょっと見てみよう。あ、普通に歌えた。普通に歌えた。時間経過のやらいも気なもんね、ちょっとだけ。しょうがないから。あ、お、いけてる。正解っぽいな、なんか、ここは。あ、普通に正解した。これって次はなんかのかな。あ、時間もあるね。時間はどうなのこれ。あ、普通に止まった。まあ、やられなくてもアウトアウトだからね、このゲーム。区別が難しいところです。これは何これ。うん。え、あー、え、何これ。謎。え、何これ、あれ今の、ね、逃げた感じ、ダメかい。謎だな、これ。謎の終わり方だった。これ何これ、ダメかい。これは何これ。急になんかマリオカートだぞ。テレサだ、ラッキー。うん、やったぜ。うん、なんかやったぜって顔だったな。歯磨きゴーシゴーシさせたくないよ、これで。歯磨きゴーシゴーシって。よし、
さて、やべ、なんかいろんなもてか放送されてるし、変な人てか謎出るよね、これ。上があるんだけど、これなんかいけそうやな。あ、ダメだ強かった。 TKO やってたよ。ボクシングだった。じゃあここにしよっか。ここっぽいよね、なんか。待って待って、ここ、ここ、この小屋なんだろう、ちょっと気になるな。暗、誰、なんで雪の曲流れてんねん。雪はここじゃねえや。なにこれ特殊な選択肢やな。戦車、まだ×か×ってか分かんないけど、戦車してみようか。もしや戦車、あー乗ってんかい。戦車 ×ってか、空っぽからあったら普通に乗ってましたね、人。タンク、ゲームが始まったぞ、謎に。また、うん、やったぜぶっ刺しちゃったよ、人。監視、この監視何も攻撃してこなかったんだけど、このターン。お、隠れてる、ちゃんと。お、呼ぶ歌いますね。あ、サンドイッチとかあるんだけど、これじゃないの、多分。雪だるま言ってるけど。バレるよね、な急に雪だるま出現したらバレるよな。しかも撃ちたくなっちゃうよね。お、何これ。お、いけるじゃん。あ、これが正義ルートか。やったぜあ、ダメやん全然ダメよ。あー、そこはダメ。正、やっぱこっちが正義ルートか。うん、突進したんだけど普通に。あ、カーチェイスだ、カーチェイスがスタートした。カーチェイス、デスレースですね、デスレース。ということで行きましょうか。こっち、うわ、ダメだ。うわ、じゃあこっち、できるのこっちか。こっちでしょ。あ、ダメや。あ、いけた、いけた。うわあ待ち伏せされたよ、待ち伏せ。夕暮れの街角ですね。あ、やったぜ。あ、これが正義ルートか。え、ダメじゃん。これでいいの、まっすぐで。やまなかったけど、あ、これでいいのか、多分。今度さっきの正義ルートでしたね、これが。で、これがなんかワープスターとか。いや、バカ、でもこのやり方どうも、ちょっと気になるね。もしかしたらこのやり方でドーンとかなんかありそうだかな、多分ね。で、終わり。あっち、話長、でもダメ。ええ、これで OK なの、もしかして。え、終わっちゃったまさかの時間経過の正解もあるなんて、ここで覚えましたね。いや、これは運が良かったかもしれない。いや、私は単に時間経過のやられ方の気になり方がこれに繋がっちゃったかもしれないね。謎の旅をしてるよ、俺。謎の旅。ちなみに、ちょっと、ここ見なかったけど、これね、これ。これ押すと。あ、ここでいいのか？あ、アウトか。じゃあ、このソニックみたいなスピードブーツは。おい、消えてる、消えてる。あー、突っ込んだー動き方がもうソニックみたいですね。フィールドっていうか、ここ他人の刑務所かな、刑務所エリアだから。これまっすぐと、ああ、これ四隅運転で事故ったぞ。この四隅運転、これちなみに残りの3個はどうなんだろう。多分不正解の方やね、どれも。どれも不正解。ワープスターがあるけど、なんでカービィが来んだ、ここの方に。ヤバく、うん、落ちた。普通にヤバく、ヤバくのあれね、プーってしたというの、吹っ飛んだな。で、どうすんだ、これ。あ、これこれ。手を挙げる。はーいって。はーいってするとなるの。え？ちっちゃ！カプセルホテル内のさらにちっちゃい牢獄に閉じ込めちゃったよ。ダクトにみたいなのがしたね。あのエリアはあれか、謎ってか、アウトエリアか。ワープスターにしましょっか。いけー！どこに行くんだ俺、どこ。おー、急に入った。え、またさっきの刑務所に戻りました。ということで、次は、まあ、これしかないか。うん。あ、手を貸してくれって言ってんのか。手を貸してくれって多分。こそこそ話で手を貸してくれって。あ、そういうやり方か。
なるほど。これまっすぐ進もうか。うん、何これ普通にやぞ。めちゃくちゃ雑談してますね。雑談謎の雑談何これ、え、これ、え、これ、え、これ、これっぽいっていうか、何これ、これしましょうか急になんかカズノタクトが始まりましたね。お、いけてるじゃん。うん、そういう仕掛けか。入ったぞ、悠々と。何しとんのって言われたよ、俺。何しとんの、うん、何これ。多分これで、これで正解っぽいかな、わかんないけど。アウトっぽかったけどな、正解に見えて。あ、もう正解っぽい、これ。誰かお話したでしょって。やったぜブーって。まあ、囚人がいないことに気づかずに、二人が誰かお話したでしょっていう。犯人じゃない、犯人じゃない無罪実験だよ、俺。何これ。ソニックだな、また俺。ビヨーンって多分。お、やったぜ。これが、正解。ピストルーうん、バレたんかい。やっぱこのゲームは銃がやばいね。あ、これでいいのかな。おー、いけてる。あ、ダメか。あ、いけたじゃん。ダメかい。エレベーターが、ってか、なんかドア閉まっちゃった。これ、これってことは。なんでこれ急に急にマリオみたいになっちゃったな。待って、これはこっちかな。エレベーターに乗りましょうか。普通に安全を狙ってエレベーターへ。めちゃくちゃ回数のボタン多いな、これ。タワマンマイ多いじゃん、回数のボタン。それほど高いのか。やばーい。誰だったかわかんないけど、多分変、悪いな、人だね。24階建てで、でかいですね。風船だってたか。風船どんだけ膨らんだ、これ。え、なにこれ。急にダクト伝えて。お、なにこれ、いっぱいあるじゃん。これ、うん、これ一緒。これスポッといけでしょ。え？あ、ダメじゃん。抜けないの、これ。呪いでもかかってんのかな。おお、これはマリオパーティーとか、カイジみたいですね。あー、ダメだどうやら、藁がありましたね。うん、ということで。おー、すごいすごい、この人、めちゃくちゃ能力ありますね。もうカービィみたいな、カービィ。カービィ、夢のタンバリンですな。うん。あ、ここまで行く必要だった。でも、そうか。待って、ダクトのとこに。あ、これがさっきのダクトか。ボックスだね。ボックス。ボックス。何これ、ボックス。お、あー。いけてるいけてる。バレるよな。何このボックスってなるよな。さすがに。うん。ゲームし始めちゃったよ。ダメだよな。あの、その頃どんなかわかんないけど、ゲームされました。マリオじゃん、これ。マリオだな。たぬきマリオ。たぬきマリオではなく、ペンジスティックマンですかね。これ、ね、これ。まあ、わかんないけど、これにしようか、適当に。船でも、船がなんか、仕組みありそうかね、普通に。あ、普通に乗れたぞ、これ。倒される音やね、インポスターに。あー、やった！逃げ切れた！よかったですね。ダメかい。船長だと思ったら、スタッフさんに倒されちゃいました。キルされました。あ、待って。こっちにしよう。ロケットにしよっか。なんでこのロケットエンジンだ。エンジン、車みたいなエンジンやな。なにこれ。で、これ何のロケットなの、謎やな、謎。ボート。このボート、そうだな。逆にこの船、何の船、物資船だったか、俺。ロケットわかんなくな。いや、気遣いでの。なんか、ヘンリースティックマンって言ったの、さっきの人。普通に逃げましたね。いや、これ、ロケランに見つかったら爆発 100% 爆破もしよう。気づかずに行けたのかな、こんな、海の中、多分、島なんだろうね、刑務所。ちなみに逆にこの謎の装置は、来たこれ音楽、っていうか長い、長い音楽で、これ。うん。毎回このマークついてね、この世界の機械。
お、いけてるじゃん。雲、あ、雲が食うとやばいのか。あーダメだ雲が消えるパターンだわな。まあこれしよっか。こっちもさ、これ選ばなかった。これは何のロープ。あーもげたー。それか、勢いだね。ちなみにこれなんか、これか、待って、これか、これ何これ。私これちょっとこっちだと思ったけどな、ちょっとだけ。てかこれ気づいてんじゃん、わかんないな、考えてるけどな。あ、気づかれてんだ、顔的に。ビームされた。宇宙人の光線でも持ってたわな。うん、アイテム選び、あれ、あ、これランダムなのか、自動で動くのか。うん、何これ。じゃああの人と脱出しましょうか。一応これで、これがでも落ちたら一番いいかもしれないな。うん、ツーペア、リオで脱獄作戦ですね、これが。うん、まあ普通に、まあここは一緒ですね、ここは一緒です。あ、アイテムが違うわ。何これ、これ何これ、え、これこれっぽいな。うん。おう。いやはは、怪しまれちゃったよ。背が高すぎたかな。何これ、そして。なんじゃこれ普通に会うとか。うん。踊り始めたぞ、ね、あ、これっぽいね。踊りさせて走るとか。あ、なんか、全然ダメやっけもうみんな踊っちゃった。みんな愉快に踊る。踊っちゃったよ。ダンシングタイム始まったよ。これは、あー、首つぶられてる。トナヤンが来た時の音みたいな。うん。まあ、ダクトか。みんなダクトやな。アバングラスみたいな。っていうことで、どうしようかな。これね、これ。お、これっぽいな。あ、吹っ飛んじゃった。ここの恥は何もないのかな。いけ、あ、ダメだ。もう人なく、これ何これ、これ、まさかのフォースの力を持ってましたこいつは。多分あれで、あれを悪用したんだよね。あ、みんな逃げてる、みんな逃げてる同じたち囚人がみんな逃げてるよ。あの、自由を与えてしまいましたね、この中を。スイッチを押すだけで、一つのボタンで爆弾と、じゃあこれでくっつき爆弾か、これ。あー、やばい、攻撃された。でもこれ逃げればよかったな、普通に。これで、うん、巨大な穴が開いちゃいましたね。じゃあこれライフルは、あ、これ正解なのか。やっぱ銃と銃が正解だったようですね。帽子、帽子があると、普通に帽子。うん、まあ普通にかぶればいいんじゃないの、普通に。ほら、いけてるいけてる。え、隣のエレベーター、あー間違えられちゃった。待って、じゃあこれとこれね。あ、倒しちゃった、裏切られちゃったよ。裏切りもなもう受けてですね。あ、間違えちゃったよ、またこのパターンだ。うん、何回見たんだろう。あの、わかりにくいというか、間違えただけですね。ちゅう、これ何これ。うん。めちゃくちゃ話してるけど。これ案内してくれって言ってんのかな、多分。うん。うん。ダメやんけ。バレたな、多分。わかんねえって言った結果、宇宙人がバレちゃうね。ポイってしよっか。えってやってるな。ボディーガード、囚人を、囚人を囚人にサポケしました。わかんな、言い方が。しかも捕まっちゃったし、謎のおじさん。これないこれ。お、いけるじゃん。スマブラが始まったんだけど、You win じゃん。えって、やっちゃったって。それではないね。これないこれ。え、何これ、
これ、好きよ好きよ離れないでしたらダメじゃね、変顔だもんね、変顔。車が来たんだけど、謎の能力とかあんのかな、バトルロイヤルになってるし、この庭これない、これあ、トラックの中に隠れるってことか。なんか声しかないんだけど、声しかない。リワユール、うん、謎やな、普通に書いてます。お、なめやんけ、なんでここだけ。この緑のやつ謎ですね、髪型。こっちこっちと思ったら、囚人を多分消してしまうって。倒してしまう。あ、逃げ切れた、バイクしたら。話が長いよ、いえ。あ、正式を舞台にしちゃったよ、武器に、正式を武器にするっていう。おお、あ、これでオッケーなのか。で、これ飛び越えたらどうなんの、下になんか、なんかあんのかな。でもこの中フォースが使えるから、もしかしたらバイクも空を飛べていけるんだろうね、多分。そのエンドかな。あ、間違えた。あ、一応間違えたでは、まあ次回はこの作品ってことですね。まあエンディング会いましょうか。ということで今日はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。ということで、じゃあ、さよなら、バイバーイ。